今日も明日も明後日も元気に過ごす健康の秘訣、教えてドクター。今回はそのいびきが危ない、睡眠時無呼吸症候群について紹介します。睡眠時無呼吸症候群、文字通り寝ている間に何回も呼吸が止まる病気で、睡眠時1時間に5回以上、1回に10秒以上呼吸が止まる場合はこの病気の可能性があります。ただ、寝ている間に無呼吸になっているか自覚するのは難しいことです。もしかして睡眠時無呼吸症候群かも。どのような症状が出た場合にこの病気を疑えばいいのでしょうか。無呼吸っていうのは、寝てる時の話なんで、ご自身で分かる方っていうのはほとんどいなくて、その無呼吸症候群がある方はやっぱり昼間の眠気、ある程度睡眠時間をとって寝たにもかかわらず次の日体がだるいだとか昼間の眠気が出るっていう方は、やはり無呼吸症候群がある可能性があると思います。睡眠中10秒以上呼吸が止まることを無呼吸と呼び、無呼吸にはなっていないがもう少しで止まりそうな弱い呼吸を低呼吸と言います。1時間あたりの平均無呼吸と低呼吸の回数が5以上であれば異常となり、睡眠呼吸障害と判定されます。日中の眠気や倦怠感などの症状を伴う場合、睡眠時無呼吸症候群と診断されます。睡眠時無呼吸症候群というと、いびきがひどく肥満の人を想像する人が多いと思いますが、必ずしもそうではありません。確かに太ってる方も多いですけど、現在治療を受けている方で痩せている方も現実問題います。海外の方、欧米の方はやはり肥満の方が多いっていうふうには言われてるんですけど、日本人は確かに肥満の方もいますけれど、日本人は顎が小さいだとかそういった特徴がありますので、日本人の方は肥満じゃなくても無呼吸になる方がいます。睡眠時無呼吸症候群は単に呼吸が止まるだけの病気ではありません。実は睡眠時無呼吸症候群があるだけで、高血圧症、脳卒中、狭心症、心筋梗塞などを起こす危険が高くなります。呼吸症候群があるとですね、高血圧、血圧が高くなったりだとか、あと心筋梗塞、あと脳卒中、あと糖尿病とか、一般的にいわゆる成人病って言われるものなんですけど、そういったものが、発症する、合併するケースも多くなってきますし、そういったののコントロールが悪くなるケースも実際あります。内科とかで高血圧とか糖尿病で通ってらっしゃる方が、非常にコントロールが悪くて、でよくよく話を聞いてみたら、やっぱりいびきとか無呼吸があってっていうことで、うちの耳鼻科を受診されて検査やったら無呼吸があったっていうケースも実際あります。でその方は治療をすることによって、コントロールも非常に良好になったっていうケースも実際そういったケースもあります。無呼吸になることで心拍数や血圧が上昇し、体内で酸素を供給しようと心臓に負担がかかります。毎晩1時間に何回も呼吸が止まり繰り返されることで、心臓や体への負担が蓄積され、寝ている間に病気が作られていくのです。次回は睡眠時無呼吸症候群の治療と予防法について紹介します。